壊れた。じゃあこれ。ああいいね。おお、一番惜しかった。おお、いや、強すぎ。決してどうすん。決してどうすんだよ。ちょっと消えちゃったな。もう一回。ヒューッとやんないとやっぱり。ごめん、最初は。よし。ついてからじゃない。ついた。はい。まだ。今は早いけどね。早いですね。そんなに早く買っても。よし。木を。はい、して多分ね、こういう木に火がついてからですよ、それは。もうここまでいけば大丈夫でしょ。もう大丈夫でしょ。はい、ご苦労様でした。いいね。いいね。最初の飛ばしたの面白かったね。